ジは体に悪いと思っていませんか？実は栄養素を生かす食材があるんです。キノコは油で炒めず、電子レンジでさっと加熱するとビタミン D の吸収が高まるのでより効果的です。人参は煮ると栄養素が抜けてしまいますが、電子レンジで調理すればベータカロテンをそのまま保つことができます。綾子さん、集中して聞いてね。トマトは加熱すると抗酸化成分リコピンが増加しますが、電子レンジでの調理が最も簡単で効果的です。便利さと栄養素の両方を取り入れたいなら、電子レンジが最強の調理法です。